はい、どうも皆さん、おはこんばんちは、チョバンバタケシです。今日も元気に、ヘルメツギマボやっていきたいと思います。ということで、今日はですね、イベントがね、明日始まる、パワキャがね、始まりますね。はい。ちなみに報酬はこんな感じですね。はい。中間報酬、バンケロ。初回報酬、スティーブ・ナッシュ。そして、最高報酬は、リック・バリー。ね。あんま馴染みないと思うんですけど、俺も馴染みないよ。俺も馴染みないけど、でも俺ギリね、このジョン・バリーだったっけ、ジョン・バリーとか、あのバリー兄弟、2000年代まあ初めぐらいとかかな、はこのリック・バリーの息子の人たちがね活躍してたんで、まあ知ってはいたんですけど、まあ偉大な選手だっただそうです。はいはい、まあこんな報酬になってますね。はい、で今日何取っていくかっていうと、今日実はね、私スタッツラインでこちらですね。受け取りかなり実は溜まってまして。受け取りかなり溜まって、ちょっと待って、この辺削除する。もう受け取ってるやつは。なんかアップデートしたらね、これはなんか無理やり受け取られた。はい。で、イベント、オバタのイベント報酬、あとこれミニ挑戦とかもね、全然受け取ってなかったんで、ちょっと受け取っていきましょうかね。で、ちょっと、まあ、一回全部受け取るか。受け取ります。ただちょっとパンパンだから、ね、なんで受け取らなかっていうと、簡単に言うと別にいらない選手っていうとちょっと語弊があるんだけど、結局500枚縛りの枠をちょっと埋めたくなかったんで、でちょっとどうしようか、まあ、受け取るか。はい、じゃあ受け取ります。はい、まずアンバーの、アイザイアライダー。はい、ありがとうございます。まあそんな嬉しくないです。あんま馴染みないしアンバーだし、もう、コズジャス以上からしかね、最低限ほんと喜びませんからね。はい。ただ、これは嬉しい。これは嬉しいです。コズジャスのカーメロ。やっせー！オッケーオッケーオッケー。で、あとで、ちょっとカーメロは、ちょっと魔改造しようと思ってます。はい。はい。で、オバタの報酬が、シーズン5の、サマーコレクションですね。はい。コレクションアイテム4つ。で、俺、これ多分あれだね。KAT の、セット報酬も多分作れると思うんだけど、一回。たださ、俺ここちょっと激アツで、これ、次。これ多分俺、持ってないんだよね。カワイレナードのプラズマコーツ、ゲットしました。そしてこれです。オーバータイム連勝記録。俺、順位2078位だったから、あと1勝とか2勝で、ランク2だったんだけど、ちょっと逃しちゃいました。でもまあいいです。はい。これをゲットできました。オーケー！ヒャッフルーやりました。はい、これもゲットしました。 OK ね。はい、次がこっからミニガンとか、ミニガントの部ですね。はい、コズジャスは、ジェレン・ブランソンでしたね。ジャレン・ブランソンでしたね。はい、で続いて、はい、エリートギアキー、そしてエリートギアキーが7個と、あとコレクションアイテムゲッチュー、そして最高報酬がプラズマコーツの、あ、大坂なおみウィリアムスだ。大阪ナオミ・ウィリアムズ。ということでした。はい。で、注目すべきは、ちょっと待って、まず一回アンバーの選手を、まずちょっとロックをね、皆さん忘れずにやってくださいね、ロックは。絶対にね。はい。特にイベントカード系は、絶対ロックしてください。はい。で、俺ちょっとカーメロをね、実は魔改造したくて、ちょっとね、やってんだけど、あと、ただね、あとタウンズも魔改造できるわ。ちょっとメンター作ります。で、じゃあ、まず、カーメロですね。カーメロを魔改造したいんですけど、スモールフォワードのニックスでやると、俺、キャメロン・レディッシュ持ってんすよね、スモールフォワードの。で、これが、もう、PD でレベル100いってるんで、これを、もう、コズジャスはどんどんメンターつけていきたい。もう、お気に入りの選手だったら、どんどんメンターつけていきたいんで、カーメロをちょっと魔改造していきます。で、どのメーターを上げるかなんですけど、ただカメロン・レディッシュがパラメーターが、どうだろうな、まあ、敏捷性と、プレイ、敏捷性がまあ、ほぼ、これは持っていけると思うんで、何をメンターとしてね、パラメーター持っていくか。敏捷性を基準にちょっと一回ギア見てみようか。プレメとか持っていけんのかな。まあ、どれつけたいかだよね、カメロもね。まあ、シュートはでも、2と3両方ともメーター5までいってるから、プレメつけたいな。プレメと敏捷性両方いけるかな。ちょっと見てみましょうか。あ、これ敏捷性が2個もついてる。あ、これはどう？
あーダメか、1個足りないんだから、プレメが2の方がいいんだな。敏捷性1でもいいから。か、なんかメンターつけるか、もう。あ、これプレ、あ、違うな。あー、プレメ、これつけるかな。プレメっていうか、シュートオフドリブルか、どっちかっていうと。オニキスとかだったらつけてもいいんだけどな。ただ、せっかく、でも、本当にでも、メンターにメンターを、メンター候補にメンターをつけるときは、本当に、プラス2ずつとかじゃないと、ちょっとつけたくないんで、ギアもうちょっと下げろっか。あ、これだ、これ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 、これだ。あー、でもシュートオフドリブルか。ちょっとプレメ持っていけないかな。でもこれだったら1ずつ持っていけるんで、最悪。で、さっきの、あー、でも敏捷性が持っていけねえな。敏捷性が持っていけねえわ、これだと。ダイヤはちょっともったいないかな。鬼、つけるか、これ。これじゃあ、つけて、シュートオフドリブルがプラス 2? ちょっともうちょっと、そしたら、こっちのメンターを基準に考えて、レイアップダンクとシュートオフドリブルがつくやつとかあるかな。まあ、これでいっか、じゃあ、これ、これでいきますわ。これで、これつけて。はい。これで、敏捷性とレイアップダンクを持ってきます。ロック外して。じゃ、これで2、まあ、2プラス1で。OK かな。はい、これで。OK! で、カーメロに速攻つけます。同じニューヨークなんでね。待って、なんかバグってんだけど。数値がバグってます。多分8100のはずなんだけど。81000ってなってくる。81万ってなってるけど。これ本当ですか、運営さん。つけるよ、81万。ちょっと待って、81万ってどういうこと。元より高いんだけど。っていうか桁がバグってね。90、なんか桁バグってね、思ったんだけど。待って、待って、ちょっとやばいやばいやばい、待って、いくよ。普通さ、普通さ、待って待って、これこれどういうこと。普通さ、例えば今これ KD つけようとしたらさ、今普通13万じゃん。で、14万とかになるじゃん。けどさ、これ、94万ってなんだけど。何これ。つけるよ。なんだよ、あそこの表示だけかい。ただ、メンターの数値は未だにバグってる。OK、まあいいや。とりあえずこれで、まあ、メロだったら、で、それで、これで、2と、3と2を、のやつつけて、なんで割り当てできないんだよ。外さないといけないの、いちいち。まさか。めんどくさくね？ OK。はい、これで。どうすかね？まあ、3と2がほぼほぼマックスで、敏捷性と、レイアップダンク1ついてか。うん。まあこんな感じですね、僕のカーメロは。OK。なんかパワーが、数値がバグってるけど、これ。どういうこと？ OK。で、続いて、KT ですね。KT も私、魔改造していきます。そして、ウルブズ。これだね。はい。KT。はい。これだね。プラズマクォーツのサマーテーマ。まあ、ヨキッチゲットしたんで、まあ、2軍なんですけど、速攻2軍なんですけど、で、僕の場合は、KAT じゃなくて、こちらですね、ルディ・ゴベアが、PD で、マックスなんで、こちらを魔改造。まあ、フィジカルとリバウンドかな、これは。フィジカルとリバウンドちょっと見てみましょうか。ちょっといいギアがないですね、フィジカルと。逆に3とかだとな。あ、レイアップダンクでもいいんか。レイアップダンクか、もうどれでもいいや。とりあえず、つくやつ。あ、これ、もうこれでいっか。そう、あんまなんかね、ないね。こう、センター仕様のいい感じのギアがないから。まあ、これで、メンターちょっと見て。メンターなかったらもうちょっとつけない、最悪。ポストスコアリングか。レイアップダンクはつくか。でもそれもうついちゃってるからな。あ、メンターでつけれそうだな、そしたら。レイアップダンクは。メンター、この、待って、このメンターは、このオラジワンのこれが、
レイアップダンクも2ついてるんで、それをつけて、で、あとは、レイアップダンク、フィジカルかリバウンドかディフェンスで2つくギア。じゃあ、ディフェンス型にするか、そしたら。今、ディフェンス2のやつがあったぞ。あ、こっちもディフェンス2のやつがある。ディフェンス2のこれつけるか。で、ディフェンス2つけて、で、こっちこれでつけちゃって、OK! レイアップダンクとディフェンス持っていける。じゃあ、これをメンターにしましょう。はい、メンターしますか。OK! OK、6000。さあ、待って、こっちもバグるかな。こっちもバグるかな。またバグってるまたバグってるんだけど、これ。968,108! ええぐくないですか ?968,100。やばい、これもう速攻指導します。はい。ちょっと待って、なんで俺、なんか間違えた？あれ？ポストスコアリングゼロになってない？あれ？俺待って、なんかミスったぞ、持ってくとき。やべえ、よく見てなかったポスト、ディフェンスとレイアップダンクだったじゃん。ちょっと待って、ミスったんだけど。うわ、最悪。ちょっとみんなも、ちょっとこういうミスしないようにね。超もったいね。てか、普通に2位つくだろ、それが。まあ、こうか。ちょっと、レイアップダンクマックスいけたのに、ミスりました。まあ、次、ダークマターとかもいるのでね、こっちも控えてるんで、まあ、最悪、ジェイドとか、まあ、こっちをアップグレードして、そのつなぎとして、まあ、ルディ・ゴベアは作ったみたいなもんなんで、はい。まあ、ちょっとショックだけど、まあ、しょうがない。はい。で、魔改造は今日もう一個あります。魔改造もう一個あります。魔改造はもうレベルの方で、実は私、コズジャスの普通のファウンデーションの星4がね、2個揃いました。マジックとオラジュワンで。ということで、1体だけ、星5に持っていけます。で、誰を星5にするかっていうと、もちろんカリー。もうカリーを星5にします。なんで、最強カリーにします、これで。まぁ、ちょっとレベル100にはこの動画ではしないと思いますけど、あ、するかな？じゃあ、とりあえず一回、もうアップグレードしますよ。はい、カリーで。はい、はい、はい、100、レベル100。レベル100いきました！ 19 万、えぐい、えぐい。で、マックスいって、星マックスいって、で、強化で、で、ここまで来たら本当レベル上げるの大変なんで、ここでマジ使います。はい。で、もうどうする？両方使っちゃう？ 2 回使っちゃう？どうしよっかな。ある程度まで上げてから使った方がいいよね。待って、ちょっと待って、ここ重要だよ。まあ、とりあえず2個は使っていいか。プラズマコートのパンプアップ2個使って、で、残り、いける、待って、連続できないんだよな。いけるか。95か。もう1個使わせてもいいかな。プラズマコート、もう1個食わして。まあ、最悪細かいな、もういいわ。この辺とか別にいいけどね、逆に。本当にこれ、おお !99 までいく。この辺だってプラスついてないんで、逆にこの辺食わせるか。もういいよ、ダイヤのメンターとか、ルビーのメンター、あんま関係ない。で、やっぱりルビーのメンターとかも、結構俺的には、やっぱり、その、メンターをね、パラメータ最強にするのに、こう、補足要因で使えたりもするんで、プラスのついてないダイヤの昔作ったメンターを、これを食わせましょう。はい。で、一気に99いきます。さあ、いきました！ 20 万突破しました！そして、20万突破して、残りはちょびちょび上げていこう。パール1個ぐらいでいいかな。あ、パールでいけちゃう。これはもったいないんで。トッパーズぐらいか。トッパーズもう1個。あ、トッパーズ2個ちょうどぐらいかな。オッケー、これで。やっちゃいました！カリーレベル100、そしてダークマターの。てかさ、メンターの数値こっちもバグってんね。141万7500とか、ちょっと、こっちもバグってますね。ちょっとメンターのなんか、アップ、ちょっと同じユニフォームつける選手がバグりますね。はい。まあいいでしょう。はい。多分これ14000の間違いですね。はい。ということで、コズジャスの最強カリーが誕生しました。これやばいね。レベル100。
いや、カリーなんでね。まあ、カリーなんて全然いいと思います。まあ、リラードがね、残念ながらちょっとガチャゲンで、しかも結構えぐい確率。確率のガチャゲンなんで、ちょっとむずいと思うんで、まあ、カリーでね、とりあえず。だって、他のプラズマ構図レベル70を差し置いて、もう小槌屋さんだったらレベル100だったらね、こう筆頭で来てるからね。にしても、ヨキッチ強いな。65、あ、でもパールで、パールをメンターにしたからね、ヨキッチの場合は。まあ、そういうのもあると思いますけど。はい、ということで、今日はですね、まあ、パワーキャップ前夜ということで、受け取り祭りと、魔改造をお届けしました。皆さんもぜひね、自分の選手ね、お気に入りの選手を魔改造して楽しんでみてください。それでは、今日はこれで失礼します。バイバイ。いやー、ちょっとリラードのガチャどうしよっかな。Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer.